ジティブシンキングというところも好調の要因話している大竹ですが、5戦5勝です。開幕から6連勝となりますと1937年秋御園隆男投手がマークした、球団記録に並びます。菊池の、単独盗塁の数は今シーズンここまで2つ4回盗塁試みて2回成功です。ランナー、もう一度スタート、三振、坂本送球、いいボール、タッチアウト、三振、ゲッツになりました。嫌な形で菊池を歩かせた後、いい形で2つアウト取れました。大きいですね。これはエンドランですんで、菊池選手のスタートは、いいスタートではないんですよね。そういうタイミングでしたね。悠々アウトでした。ファースト強い当たりですが正面、大山です。キャンバス踏んで3アウト。菊池を歩かせましたが結局3人でこの回のカープ打線の攻撃を退けています。ジラスリーグ阪神広島1回の表、広島は0点です。送球エラーがね、一つスワロー戦でありましたけど、2つ目の今シーズンのエラーです。ゲッツーコース、2塁アウト、1塁アウト、ダブルプレイ。相澤ショートゴロ、ダブルプレー。嫌な形でランナー出したんですが、いや助けましたね、大竹投手が。ピッチャー森下、力強くガッツポーズをしました。これピッチャーめちゃくちゃ嬉しいんですよ。野手を助けてあげたっていう、なんか二重に嬉しいです。ただのダブルプレーじゃないんですよ。2番の上本が出ましたんで、秋山との絡みで何かこうベンチ動いてくるか。引っ張った、ファーストライナー、タッチアウト、一塁ランナー上本もアウト、戻りきることができませんでした。これは岩佐が助かりました。大山素晴らしい反応、インコース逆球、ちょっとヒヤッとしたんですが、大山はベースにタッチをして、ちょっと手が届いてなかったですね、上本選手ね。結果3人で攻撃終了です。ジラスリーグ阪神広島8回表終わりました、0対0です。2番の上本が出ましたんで、秋山との絡みで何かこうベンチ動いてくるか。一塁ランナー上本もアウト、戻りきることができませんでした。これは岩佐が助かりました。大山素晴らしい反応、インコース逆球、ちょっとヒヤッとしたんですが、大山はベースにタッチをして、ちょっと手が届いてなかったですね、上本選手ね。結果3人で攻撃終了です。ジラスリーグ阪神広島8回表終わりました、0対0です。非常に重要な打席であると言えるかもしれません。構える相澤、打った、三遊間、ヒットになった、大山回った回った、バキホーム、ホームイン、森下翔太、両手で大きくガッツポーズ作りました。ツーアウトからのサヨナラ劇、やはり野球はツーアウトからでした。痛くてうずうずしてました。
ワンアウト取ってスリーボールになってヒヤヒヤしてました。0点に抑えることができてよかったです。ありがとうございます。みんな状態がいいので、刺激し合えて、いいピッチができていると思うので、続けていきたいと思います。僕の勝ちを上げます。いやもう初球フレフレって思って思い切っていけって思って本当に振っていい結果になったんで、いや持ってるなと思います。今から初めて喋ります。冗談です。明日も頼むぞ。はい、はい、明日も勝つばい。ありがとうございます。いやもう本当上がってきて上に悔しい思いしたんでなんとか打ってやろうという思いで打席入りました。いや2アウトになっても大山さんが打つって思ってましたし、でテレさんも繋いでくれると思ってたんで打席入る前からもう自分が決めてやろうっていう思いでずっと待ってました。いやもう本当上がってきてここに立ってヒーローインタビュー受けるっていう一連の流れを頭の中でずっとイメージしてたので、いやその通りになって本当に良かったです。いやもう正直泣きそうでもうありがとうっていうありがとうございますっていう感じですね。はいはい、最高です。いやもう本当にチームいい形で来ているので、もうこの流れを途切れることなくまたここから連勝を積み上げていきたいと思いますので応援よろしくお願いします。